はい、こんにちは、ジャンゴです。今回は、マジバトの動画撮っていこうと思います。ということでね、サマーフェスティバルガチャ、当編、これをね引いていこうと思います。まあ、今回も、新キャラ確定枠のある、ステップ5というか、まあ、50連までね引こうかなと。とりあえずね、まあ、できれば両方出てほしいけど、まあ、道中でどっちか引き当てて、まあ、確定枠でね、2分の1で、逆側を引き当てればという形ではあるんですが、まあ、ちょっとね、2人とも狙っていきたいかなと思います。ということで、まあ、行ってみましょう。ただね、今回ね、これサマーフェスティバル当編ってことは、まあ、ライゼン編があって、読み編、ムクロ編がこの後続くと思うので、まあ、それを考えるとね、ちょっと全部引けるか不安なんだよね。まあ、初回はね、100で引けるんですが、まあ、2回目、3回目はね、自力で引かなきゃいけなくて、3回に1回無料で4回目無料になるんですが、5回目はね、やっぱ250かかるので、750、850かな ?850 毎回使うって思うと、まあ、1700の2550かな、そうだね。これからおそらくね、ライゼンのやつと黄泉のやつが来ると考えると、それね、全部確定枠まで引こうと思うと2550っていう、数が必要なので、しかも全部引くとね、全部 G ランクとかで、うん、なんかどれもちょっと頼りないってなっちゃいかねない気もするので、ちょっとね、なんだろう、もしかしたらね、これ期間30日だし、月の半ばにね、もう一個来ると思うと、せめてね、2個見てから、引く方が人によってはね正解かもしれないっていうところもね思わなくはないんだけど、まあただね、動画的にまあやっぱ確定枠まではね、引けるなら引いていきたいという部分もあるので、俺は引いちゃいますという感じですね。そうだからね、多分読みとムクロ次第でどうしようかなと思ってる人は、このね最初のサマーフェスティバルガチャ30日期間あるので、多分ね、後半、第2弾、第3弾って、どういうタイミングで来るかは分かんないけど、多分期間被って来るような気もするんだよね。少なくとも次のガチャに関しては。だから、まあ、様子見する人もね、それはそれでありかなとは思います。ということでね、まあ、様子見推奨しながら引くんだけどね、これから。行きましょう。一発目。さあ、ちょっと森で矢印青だと、あまりにも頼りない。おー、ラは中くらいでしたが、にゃにゃにゃ、カットイン1、これはないっすね。まあ、逆に今のであったら何なんだよってなるし、今までね、そういう時にあるっていうのも、なくはなかったけどね。はい、まあ、一発目空振り。次行きましょう。さあ、どうだ?ちょっとね、道中で一人ほんと出てくれないと確定枠のみは寂しいからね。ただ連続で森、矢印の色は違ったけど、うん、カットインも1なところ一緒。ちょっと2回空振り痛いね。さあ次行きましょう。ここらでね、一発ちょっとほんと出てほしい。はい、矢印黄色、屋根がある、オーラはない。ちょっとオーラなしは、あー、カットインゼロはちょっとダメだね。場所は良かっただけに、ちょっと、って感じ。はい、30連空振りですね。これはかなり嫌な予感がするけど、無料分いきましょう。まあね、あと20連でね、確定枠以外の、ちょっと青森、青で森はやめてくれ、オーラでかい、どうだ、逆転あるか。さあ、恨みしチームカットインが、4、もう一丁、ああ。はい、40連空振りですね。まあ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 。悲しいけど。40連空振りから、最後のね、確定枠で、確定枠でね。確定枠以外から、もう片方が出て大逆転ってパターンを希望するけど、まあまあまあ、確定枠あるからね。矢印は虹だよね。ただね、虹矢印来るんだったら、ほんと確定枠以外でもう一人来てほしい。さあ、受け取れクソババアもいただいた。さあ、トグロチーム、カットインが、4で止まった。まあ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 。
さあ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 、どっちが来る？まずこれはライゼンかな。はい、OK、とりあえずライゼンいただきましたと。で、確定枠以外なしと。これね、ちょっときついね。50連してちょっと確定枠だけっていうのはかなり辛い。まあね、二人引いても育てられるだけの材料がないだろうっていう話もあるんだけど。まあでもね、ちょっと前衛が俺のチーム弱いから、そういう意味ではね、北進をなんとか引き当てたい気持ちもあったからね。そうか。はい、ということで、まあ、今回はね、これで終わりにしようと思います。まあ、またね、育てたら武術会動画とかも、撮ろうとは思ってます。ということでね、終わります。ありがとうございました。よいしょ。